俺の名前は桐生明。ここ白猫学園に通う高校2年生。そんな俺は今下校しようと教室を出たところなんだが、ちょっとでいいからさ、付き合ってくれよ。いや、そのあの子困ってるみたいだな。助けてあげた方がいいよな。あ、先生こっちです。何やらトラブルみたいで。明日も誘うから予定開けとけよ。大丈夫？困ってるみたいだったけど。はい、彼誘いを断っても全然聞いてくれなくて。あ、私浅野静香って言います。助けてくれてありがとうございました。浅野？そうか、君が。私のことを知ってるんですか？ああ、いや、同級生に理事長の娘さんがいるって聞いたことあったからさ、もしかしてって。それより俺は桐生明。浅野さんに何事もなくてよかったよ。桐生さんですね。この度は本当にありがとうございました。それで、あの、助けていただいたお礼を何かさせてほしいのですが。お礼？いや、別に気にしなくても。そういうわけにはいきません。パパにも人から受けた恩はきちんと返すようにと言われておりますので。礼儀正しい子なんだな。本当にお礼なんていいんだけど。よかったらこの後少し付き合ってくれませんか？おすすめのカフェがあるんです。そこで何かご馳走させてください。結局断りきれず、浅野さんに連れられ駅前のカフェへとやってきた。そうしてコーヒーをおごってもらうこととなり、それを飲みながら俺は気になっていた先ほどの男子生徒とのトラブルについて聞いてみた。実は私、彼、クズキさんに告白されたんです。でもクズキさんのことは好きになれなくて。ならきっぱり断ればいいんじゃない？そうすればつきまとわれないだろうし。それがクズキさんのお父さん大企業の社長さんで、うちの学校にもいくらか寄付をしてくれてるんです。寄付を？それが理由で強く断れないってこと？はい、それでついお友達ならって返事をしちゃったんですけど、それ以来毎日声をかけられるようになってしまって、彼からの誘いは何とか理由をつけて断ってはいるんですけど、最近少し強引になってきてるんです。それに私、友達がいなくて、理事長の娘ってことで周りに距離を置かれがちっていうか、だからその理由作りもだんだん難しくなってきてて。それはあんまり良くない状況だね。一人だとクズキも声をかけやすいだろうし。はい、本当はきっぱり断りたいんですけど、学園のことを思うと。相当悩んでるみたいだな。他に頼れる人もいないみたいだし。わかった、そういうことなら俺でよければ力になるよ。え？あいつがおとなしくなるまで、昼休みとか放課後とか、クズキから離れる理由が必要な時は俺を利用してくれていいから。ありがとうございます。私他に頼れる人がいなくて。それなら桐生さん、私のお友達になってくれませんか？友達？はい、しばらく一緒に過ごすのならお友達になった方がいいかなって。ダメですか？いや、そういうわけじゃないよ。浅野さんがそう言うなら喜んで。ありがとうございます。高校に入って初めてお友達ができました。それじゃ今日からよろしくお願いしますね、桐生くん。名前を使っていいよって意味で一緒に過ごすつもりじゃなかったんだけど、まあいいか。浅野さん嬉しそうにしてくれてるし。その後、昼休みや放課後を浅野さんと過ごすのが日課となった。一緒にお昼を食べたり、放課後に寄り道をした。どうやら浅野さん、こうやって誰かと遊ぶのが夢だったらしく、友達ができたらやりたいことリストを密かに作っていたそうだ。最初はクズキから守るためという理由だけで一緒にいた俺だったが、そんな浅野さんの話を聞いたら、他にもいろいろと付き合ってあげたくなって、気づけばほぼ毎日一緒に過ごすようになり、そんな日々を俺も楽しいと思うようになっていたんだけど、そんな状況をクズキが良しとするわけもなく。静か、久しぶりだな。クズキさん、最近そこの貧乏人と随分仲がいいよな。俺からの誘いは断っておいて、そいつとばっかり遊んでるのはどういうことだ？それは
キリュウ君は私の友達で。友達？お前俺が告白した時言ったよな、お友達からって。ってことは俺も静香の友達なんじゃねえのか。来たなクズキ、そろそろ声をかけてくる頃だと思った。よし、それじゃ。おいそこの貧乏人、俺様が話してるのにスマホをいじってんじゃねえよ。ああごめん。それで俺たちに何の用？話の流れで別れるよ。静香は俺と昼休みを過ごすんだよ。だからお前は目障りってわけ。いいからさっさとどっか行けよ。やめてくださいクズキさん、キリュウ君は関係ありませんから。ああいいのか、俺様に逆らって。親父に言って学園への支援を打ち切ってもらってもいいんだぞ。それは。おや静香じゃないか、こんなところで何をしてるんだ。パパ。それから君はクズキワルオ君だったね。お父さんにはいつもお世話になっているよ。いえいえこちらこそ。あそうだ、ちょうどよかった理事長、学園に多大な寄付をしてるクズキコーポレーションの息子から理事長にお話ししたいことがあるんですが。なんだね。いえね、実は娘さん静香さんと仲良くしたいと思っているのに、この貧乏人がさっきから邪魔をしてくるんですよ。なんとかしてくれませんかね理事長。もちろん無理にとは言いませんけど、断ったらどうなるか分かってますよね。パパそれは。黙ってろ静香、今理事長は俺と話してんだよ。貧乏人、一体誰のことを。一言言ってくれるだけでいいんですよ、静香さんにつきまとうなと。クズキ君、君は一体誰に向かって貧乏人などと。は？だからそこにいる桐生明に。申し訳ございません桐生さん、ご迷惑をおかけしてしまって。いえ気にしないでください、理事長は悪くありませんから。ですが桐生さんに向かって貧乏人などと。桐生さんってどういう。ちょっと理事長、いきなり何を言ってるんですか。知らないのか桐生さんは。なあの桐生グループの社長のご子息なんだぞ。桐生グループって、はあ、あの大企業の。ちなみに明さんは17歳にして社長の片腕として活躍されているすごい方なんだ。それに学園へもかなりの額を投資してくれていてな、去年うちが経営危機に陥った時も将来性を見込んでと全面的に支えてくれたんだよ。支えてって、去年学園を助けてくれたのは桐生君だったんですか。一応ね、自分が通ってる学園だし、それに将来性を見込んだのも本当だよ。ここで廃校にするのはもったいないと思って父に相談したんだ。最終的に支援を進めたのは俺だけどね。そんなお前が桐生グループの。そういえばクズキ、うちとクズキコーポレーションは取引関係にあったよな。それは正直自分の正体を明かしたくなくてずっと黙ってた。俺が浅野さんと一緒にいればお前も諦めると思ってな。けど全然効果がないみたいだったから仕方ない。こうなった以上はもう容赦しないぞ。これ以上浅野さんに迷惑をかけるなら分かってるよな。すみませんでした。はい、まったく。理事長すみません、いろいろと茶番に付き合わせてしまって。気にしなくていいよ、娘も関係していることだし、それに他ならぬ君からの頼みだからね。え？茶番ってどういう。実は今の全部理事長の演技なんだ。クズキを撃退するために俺がこっそり連絡して頼んでたんだよ。どうだ静香、私の迫真の演技はなかなか良かっただろう。演技って、じゃあ経営危機を助けてくれたっていうのは。それは本当だよ、去年桐生君からの援助がなければ危なかったんだけど、おかげで今はすっかり経営も安定してね。ああちなみにクズキ君の家からの寄付が打ち切られても大丈夫なくらい今は安定しているから、静香は気にしなくて大丈夫だ。本当にすまなかったね静香、私が不甲斐ないばかりに迷惑をかけてしまって。ううん、それはいいんだけど。でもそう
桐生くんが学園を。それにしても桐生くんには本当に頭が上がらないな。学園のこと、静香のこと、なんと感謝を言っていいやら。いえ、気にしないでください。俺がやりたくてやったことですから。いや、そういうわけにはいかない。受けた恩は返すが私の信条だからね。そうだ、特別に静香との結婚を許可しよう。パパ理事長、何を。私が見込んだ男でなければ許すつもりはなかったが、君なら安心だ。もちろん当人同士の意思が一番大事だがね。だが二人ともまんざらではないんじゃないかな。それは。それじゃ私はこの辺で失礼するよ。また何かあったら連絡してくれ。ああもう理事長が変なこと言うから。その浅野さん。はい。ごめんね、今まで黙ってて。正体を明かすといろいろ面倒なことになるからずっと黙ってたんだけど。いえ気にしないでください。むしろお礼を言わせてほしいです。私のことを守ってくれただけじゃなくて、パパのこと、学園を守ってくれてありがとうございました。それとさっきパパが言ったこと気にしなくていいですからね。確かに桐生くんとはこれからもずっと一緒にいたいなって思ってますけど、でも久月さんの件も落ち着けそうですし、だからその一緒にいたいって浅野さんは思ってくれてるの。それは。はい。そっか、嬉しいな。実は俺もこれでさよならっていうのは寂しいと思ってたからさ。本当ですか。うん、一緒にいるのが当たり前になって、気づけば浅野さんのことを好きになってたからさ。もしよかったらこれからは友達じゃなくて恋人として一緒にいてくれないかな。結婚とかはまだ早いと思うけど。桐生くん嬉しいです。私も桐生くんの優しいところが大好きで、恋人になりたいってずっと思っていたんです。じゃあ告白は。もちろんお受けします。私を桐生くんの、昭くんの彼女にしてください。こうして俺と浅野さん、改め静香さんは恋人同士となった。ちなみに久月は理事長や俺を敵に回したことで学園に居づらくなったのか自主退学してしまった。これで反省してくれればいいんだけど。とまあそんなこともあって、平和な学園生活を取り戻した俺と静香さんは恋人同士として幸せな日々を送るのだった。漫画エンジェル猫岡、チャンネル登録よろしくお願いします。